どうも金木です。今日はグイデというブランドを3足ご紹介していきたいと思います。私個人としてはマルジェラ、ジルサンダーを中心に着用するんですが、そういったシンプルだけど少し癖のあるブランドには非常に合わせやすいブランドかなと思いますので、ぜひご購入の参考にしていただければと思います。はじめにグイディなんですが、グイディはくくりとしてはアルチザン系のブランドと言われています。アルチザン系ブランドの特徴なんですが、一つは職人気質であるというところ、そして少しダークでモノトーンなテイストであるというところ、そして着こなしのコーディネート例を間違えると魔法使いになるというところだと思います。具体的なブランドで言いますと、カルペディエム、MA クロス、キャロル・クリシャン・ポエルなどが該当するのかなと思います。カルペディエムと並び称されるブランドが今回ご紹介するグイディになります。1896年にグイディの元となる、グイディ&ロッセリーニというものが設立されまして、2005年にグイディというブランドをスタートさせています。つまり125年以上の歴史があるブランドということになります。ですが、もともとブランドとして事業を行ってきませんでした。レザー自体の特徴ではあるかと思うんですが、非常に分業体制が整われています。特に、多くの高級メゾンが自社で工場を持ってレザーを生産することは非常に稀です。グイディのようにファクトリーとして工場で革をなめして生産し、それを高級ブランドに卸すということが通常でした。しかし2000年代になり、そういったファクトリーが自社でブランドを持ち、それらを展開していくという動きが非常に進まってきます。その中の一つがグイディということになります。もともとグイディ自体非常に高級なメゾンに対して革を下ろしておりましたので、グイディ自体も非常に高級な革を使用しています。このストーリーの時点で若干やっぱり職人気質みたいなことって感じられますよね。もともと100年以上ファクトリー工場として革を下ろしていたブランドが自社でブランド名を持って製品を販売する、その時点で、バックボーンとなる技術力の高さということが感じられるんではないでしょうか。グイディというブランドはどうしてもバックチップブーツを中心に取り上げられがちなところがあるかと思うんですが、私8ホールブーツと6ホールブーツも同時で所有してますので、実際近くで見てみながらその魅力をお伝えできればなと思います。グイディの中でも名作と呼ばれているのがこのバックチップブーツになります。元々のシルエットが少し後ろ目に傾いていますよね。この後ろ目のシルエットが非常に特徴的でして、逆に靴を履くと前部分にドレープが発生します。このドレープが非常に美しく名作と言われています。やはり近くに寄ってみるとドレープが非常に美しいですよね。これを履くとさらにドレープが前部分に加わることで非常に美しいアイテムになっています。そしてバックジップという名前の通り、後ろにジップがついています。少し大きめのジップで非常に存在感があります。しかしこのジップ非常に厄介で、数年おきに故障します。私9年ほど着用しているんですが、9年着用している時点で合計2回か3回ほど修理しています。1回の修理あたりだいたい1万円から2万円ほどかかるので、なかなか大きな出費かなと思います。そしてジップを中を開けてみるとこのようになってます。グイディでは大きく2パターンの靴の染め方をしています。タンブラー台とハンド台と言われる着色の仕方です。こちらがハンド台になります。シンプルに言いますと、タンブラー台であれば表面も裏面もきちんと黒色に染められてますよねという染め方、ハンド台はきちんと手作業で表面だけを着色しているので、このように裏面は着色されてないといった可愛さになってます。そして非常に見にくいんですが、インソール部分もレザーになっていて、そのレザーが非常に硬いです。なので私のおすすめとしては、インソールをきちんと入れることをおすすめしています。少し見にくいですが、きちんとインソールも私はレザーのものを使用しています。うっすらステッチが見えるかなと思いますが、グッドイヤーウェルト製法ですので、きちんとインソールとアウトソールを着脱可能です。すなわちアウトソールが下手ったタイミングできちんと張り替えることができるので、本当に何年も使っていけるアイテムですね。やっぱり動画で改めて今画面越しに見ているんですが、非常にドレペが美しいですよね。多くの方は1年間着用してみましたような記事とか、動画とかも拝見するんですが、私本当に8年から9年ぐらい着用しているので、この8年9年着用してこの状態を維持してるっていうのも、非常に高級な革を使ってるからなんだろうなという気がしています。次に8ホールブーツです。今所有している中である意味一番最も面倒くさいアイテムかもしれません。こちらのブーツの方はバックチップを購入しておそらく2年後近くに購入したので、着用期間としては6年から7年ぐらいになるのかなと思います。
バックジップのように修理をすることもなく7年近く着用できているので非常にコスパは良いかなと思います。このシューレースを一周ぐるんと回して履くことで非常にかっこいいアイテムになるんですが、非常にめんどくさいです。こちらのブーツもタンブラー台ではなくハンド台になっています。表面と裏面の革の色が違っています。やはりこう見てもやはり裏面の革の色もエルメス的なブラウンカラーで美しいですね。横からのシルエットはこんな感じで少しツーが反り返っているんですが、もともとそのような構造ではなく履き続けていたらこのようになりました。そして最後にシックスホールブーツです。こちらの素材もカウレザーになっております。こちらのブーツだけがハンド台ではなくタンブラー台になっています。2年前ですが中古で購入したのでそこそこ表面のシワはうまく入ってきているのかなという気はしています。このシックスホールの結構長さが非常にちょうど良くてですね、ブーツの丈の長さも長くないので靴下がチラ見せできて、靴下を少しおしゃれなものにすると非常に映えるアイテムなのかなと感じています。まとめて最後に撮ってみるとこんな感じですね。皆さんどのブーツがお好みですか？最も着用しやすいのはある意味バックジップブーツなのかなという気はしています。ブーツインされる方でなければあまりブーツを履いてるっていうことも他人に伝わりにくいですし、しかし足を組んだ時にだけこの綺麗なドレープが浮かび上がるという形で非常に気に入っています。8ホールブーツは少し癖のあるアイテムかなという印象を受けるんですが、デニムとの相性が非常にいいのでこちらもやはり気に入っているので手放さないかなという気がしています。でこちらのシックスホールブーツはオンオフ問わず着用できるという形で、ある意味一番登場頻度が高いのかなという気はしますね。本日のグイディの紹介いかがでしたでしょうか。今回の動画を撮影する上でグイディの革靴をきちんとお手入れした上で撮影に臨んでいます。次回はグイディのお手入れの仕方ということもお話をしつつ、私がビジネスで着用している革靴なども紹介していきたいなと思います。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。またね。